ミスターどうでしょう、鈴井孝之、コンサドーレの社外取締役に就任。4月27日、株式会社コンサドーレの株主総会で、ミスターどうでしょうこと、鈴井孝之さんが社外取締役に就任しました。さて、ここで問題。こちらはコンサドーレの登記簿から一部抜粋したものですが、鈴井さんはどのように登記されるのでしょう。A、B からお選びください。正解は A。会社法上、社外取締役である旨が登記される会社は次の3つしかありません。指名委員会等設置会社、監査等委員会設置会社、特別取締役による議決の定めがある会社。コンサドーレはどれにも当てはまらないので、社外取締役であっても、その旨の登記はされないということになるんです。鈴名司法書士事務所。